どうもです。今回はですね、峰島社長が考えを改めて謝罪をしますという32秒の動画を出しました。でこの動画を見ていくと、昨日の動画では謝罪をしないとお話ししていましたけれども、考えを改めまして、嘘の情報をつかまされてしまってそれを流した件については謝罪をしたいと思います。この度は嘘の情報を流してしまって申し訳ございませんでしたと。でこれ頭を下げるんですけど、1秒も静止しないんですね。もう去って頭上げてるんですよ。これ本気で謝ってるのかなって思いますね。でこの動画を見て個人的に思ったのは、今回の件はいくらはめられたと言っても峰島社長が悪くなってしまいますので、できればスーツを着て頭は長く下げたかったですね。30秒60秒とか。次に昨日のこれこれさんの配信で言えなかったことという動画を上げてますね。でこの動画では青汁王子の動画は今控えてるんですけど、今説明しなきゃいけない事情があるので、動画を投稿しますと言ってるんですが、もう峰島社長って炎上してからめっちゃ動画出してるんですよ。なのでもはや青汁王子を使った炎上商法なんじゃないかなって思えてきました。実質再生回数は取れてますからね。これがもし本当に炎上商法だったら立ちが悪いなって思います。で峰島社長は、嘘の垂れ込みをした3人のことを強く言ってまして、その3人は逮捕される可能性があると。次にすぐに謝罪をしなかった理由が、マスコミの記者にその時に青汁王子はピンピンしてると、だから青汁劇場じゃないかと思ってすぐに謝罪はしなかったようですね。でこれ動画を見ていくとすごい興味深い話をしていて、確証がないので抽象的にしか話せないんですけど、どうやら峰島社長はあの3人だけじゃなくて、今回の件すごく話ができすぎているので、他にもいろんな人からはめられて今回の炎上になった可能性があるみたいなことを語っていますね。でもそれは少し頷けるところもあるんですね。で峰島社長はひろしさんがあの閲覧用というアカウントからガセネタをもらった時に、青汁王子にも峰島社長にもそのことを伝えてないと。だから峰島社長的にはひろしさんは伝える義務があったんじゃないかと、伝えなきゃいけなかったんじゃないかと、もしかしたらひろしさんも何らかの罪になるんじゃないかと言ってますね。でさらに峰島社長は真実相当性についても話していて、真実相当性っていうのは十分に取材をして、要は第三者から意見を聞いたりして、複数人から本当ですよ、大丈夫ですよって言われたら信じざるを得ないわけなので、その場合は公表していいってことなんですねと。なので峰島社長は北海道まで行って取材をして、真実だろうっていうことで出したので、その真実相当性が認められるんじゃないかと言ってますね。ですが僕が思うに、なんで北海道まで行って真実かどうか確かめて出したのに、一番最初の閲覧用に対しては証拠は後回しでいいですよと言ったのかがわからないですね。まずやっぱり YouTuber としては一番最初に証拠、事実確認をするべきなので、少し言い訳に聞こえる部分もあるんですけど、峰島社長がいろんな人からはめられたっていう部分には少し頷ける部分もありました。ということで最後までご視聴いただきありがとうございました。皆さんが思ったことをコメント欄でお願いいたします。今後もこの件については扱っていきますので、よかったらチャンネル登録、グッドボタンをお願いいたします。それではまたお会いしましょう。